N2P 村上レッドです。本日も厳選されたデジタルプロモーションを研究していきましょう。フォローもリツイートもいらん空気清浄機が当たるキャンペーン。家にあるシャープの空気清浄機の写真と一緒にキャンペーンツイートにリプライすると抽選で5名様に小さな空気清浄機2台プレゼント。まあ、どこもかしこもツイッターでフォロー&リツイートキャンペーンっていうのを行っている中、まあフォローもリツイートもいらんと投稿のこう冒頭で言い切ってしまうのは、いろいろこう運用をいろいろ試しているシャープアカウントならではだと思います。まあ、逆張りのキャンペーンでリツイートしてもらうことでもちろん拡散はされるんですけども、毎度やっている同じような検証アカウントが参加してくるだけで変化がないと、本当のファンからの声を聞きづらくなるということでやってるんだと思います。まあ、潔く黙々とリプライを送ってもらうキャンペーン、これは新しいと思うんですよね。まあ、内容としても7600のリプライが今ついていて、まあ、アンケートキャンペーンとしても十分な数字というか、めちゃくちゃ多い数字だし、なんだかんだその投稿に6000以上のリツイートもされていて、拡散もあったりするわけです。キャンペーン参加自動ボットみたいなのって結構あるんですけども、そういったボットから逃れつつユーザーの声も聞けて拡散もしてて一石何鳥だっていうようなプロモーションになってるわけですね。まあ、逆張りのプロモーションは先駆者がこう一人成功してしまうと次からは一気にダサくなるから、追随を許さないところもまたかっこいいですよね。まあ、ただ2番煎じぐらいなら美味しくいただけそうな雰囲気はあるので、こう早めにオマージュした方が良さそうですね。これであなたの企画もネクストステージだ。面白いデジタルプロモーションを見つけたらコメント欄でぜひ教えてください。また勉強になったなと思ったら高評価ボタンを押していただけると嬉しいです。